の世界のあらゆる勢力から超古代文明を守り封印するのさ。それが俺たちの仕事。出番だスプリガン。来たかスプリガン。どうしたスプリガン。地獄に落ちろスプリガン。スプリガンなど何人来ようがあの山を奴らの墓標にしてやりますよ。危険な古代遺物であった場合破壊するんだ。俺がいなきゃ10回は死んでるところだぜ。この世界で生きてる割には少し甘すぎるぜお前。埋まってるお宝も超レア物ってことよね。俺たち人間の未来は俺たち